6名さんいらっしゃい。マイクおかしい。またマイクの設定変わった。ああ。ああああ。まままこれくらいか。うまそう、ワードサンド。めっちゃうまかったよ。超ジャンクだった。超ジャンクフード。なんとはもう美味しいって言ってた。ワードサンドね。はい、ワード2、PPAP、あ、あれ大嫌いだわ。お疲れ、ゆなんぽん。そうだね。もう、あの、ふわっちに完全移行したね、俺は。これからは多分、ふわっちでやっていくよ。ニコ生バンになっちゃったから。へいっす！なんかビルボードを撮ったやつだよね。姉ちゃんお疲れ。はい、ワードツー、まーちゃん。なんか海外で話題だらしいよね。でも女子供受けする笑い嫌いだから、俺はシュール系とかそっち系が好きだから、ああいうなんか勢いの一発ネタみたいなの嫌いなんだよね。ああ、来れると来てよ。ユナンパンありがとう。はい、7週に変わりましてさんいらっしゃい、ワード2。うん、はいよ、またね。寒いね、ほんと、最近。ほんと寒いわ。あれ、俺ネックレスどこやった？ちょうだい。ワードネックレス。おお、お姉ちゃん花火ありがとう。Thank you。あざます。いいね。開幕早々の花火いいね。うえ。バイアリース飲んでる、バイアリース。炭酸入ってないの。めっちゃうまいわ。バイアリースオレンジクラシック。わかるわ。冬ほどアイスうまいよね。なんだろうね。ひねくれてんだろうね、俺ら。ハッチいらっしゃい、ワード2。冬はバイアリース。
ゆっくり、超寝たわ今日。超爆睡した。気づいたら夕方だった。ワトさん風邪ひかないで。うん、オッケー。超寝たわ。爆睡に次ぐ爆睡だったよ。新商品かな？復刻版みたいな。昔ながらのあのさ、甘ったるいバヤリーさんじゃん。あの、飯食うところとか定食屋とかでさ、瓶物のバヤリーソンみたいな、あの味だね。古いバヤリーソン。甘ったるい味。懐かしい味で。お姉ちゃん花火ありがとう。2連発かよ。夕方新宿いたわ。マジで？そうなんだ。すげえな。花火爆上げ。イエイエアザース。姉ちゃん今ランキング3位ぐらいじゃん。あのね、リスナーさんにもランキングがつくんだけど、多分ね、今の花火で姉ちゃん3位確定じゃね。どれぐらいだろう。姉ちゃん3位だね今。1位がハッチ、2位がノリコ、3位姉ちゃんだから。こんなことしてないでちょっと仕事してきます。あ、行ってらっしゃい。あ、まず仕事中だったんだ。うん、ふわっちめっちゃ稼げんだけど、マジやべえ。ハッチが不動の1位だよ、不動の1位。ナンバーワン囲い。ああ効く。ああ目薬マジで効く。で起きて爆睡して夕方起きてで彼女にご飯作る約束してたから、約束つうか勝手に俺が言い始めてたんだけど、スーパー行って、スーパーに行って、で、あの、食材仕入れでパン食って、で、今、枠開いた。この前、ロハコさんに突した。え、マジで？ロハコさんいい人でしょ？面白いよ、あのおじさん。今日あれだね、ヒカルくんとか、イヤミーとか、キンバイさんがコラボしてっから、人集まんねえな。キャスに行ってくれよ、キャスに。ふわっちで埋もれちゃうから、キャスに行ってほしいね。下の方だな、今日だいぶ。ね、どんどん花火投げる人、現れろや。みんなで盛り上げてよ。私がいるからね。どういうこと？私がいるからねって。わずか10分ほどで1000円稼いでしまったよ、もう。すごくない？六本木のキャバ嬢みたいじゃない？六本木のキャバ嬢でしょ？わずか10分で1000円稼ぐって。かっけえな、俺。でもさ、FC2 ってさ、チップが入りましたってピコーンってなるだけじゃん。ピコーンってなってさ、あの、なんつうの、あの、ポイントが入りましたって入るだけだけど、エフェクトが入るのいいね。ゲームっぽいじゃん、ちょっと。花火がボカーンって上がったりとかさ、キャンディーが入ったりさ、そのコメント欄が荒れるじゃん。いいよね。この荒れ方は嬉しいよね。配信者は荒れたら嫌だけど。チップが入って荒れるのは大歓迎だよ。
あ、ハートプレゼントありがとう。ありがとう、ハート。いいね、いいね。ハートありがとう。バーガーありがとうございます。バーガーありがとう。なんかノータン遊び行きたくない？暇？暇？遊んで行っていいよ。いや、やだよ。一緒に行こうよ。何？出たくないの？なんで そんな外で出たくないの？外嫌い？外行こうよ。嫌なのかよ。デブショーってやつだね。一人でいても面白くないもん。土曜日はみんな暇だよね。多分今日の朝汗が来るよ。日曜日だから。和藤さん、和藤さん、今日は土曜だから今日の明け方来ると思う。多分この前のんたんとパコってる最中に、のんたんとパコパコしてる最中に、和藤さん、ピポン、和藤さん二人でシーッイルス使ったよね。すっぱだかで、すっぱだかでパコってる時に、和藤さんやべえやべえとやべえの来た、うん、最悪のタイミングだったよ。二人で笑いそうになったもんね。笑うわ、あんな。はい、ワトツハートプレゼントありがとう、マーさん。早くバッグ届かねえかな。バッグ欲しい。いや、いい、ナイスタイミングだよね。ほんと。まあ、構わず継続したけど。浅井さんが1分ぐらいで帰ったから、構わず継続したけど。休日やることねえんだよな、ほんと。のんたん、マスク一緒に作る。作り途中じゃん、マスク。え、帰るの？怒られちゃうの？もう学生じゃないんだから。え？え？徘徊してるって言ったの？徘徊したら彼氏の家にいる、ちゃんと言えばいいじゃん。徘徊とか老人じゃん、ボケ老人じゃないんだ。
え、帰っちゃうの今日。何時頃？ちょっと休み。マジで？マジかよ。モンタン帰っちゃうのかよ。マジか。配信つけなきゃよかったな。配信つけなきゃよかったよ、じゃあ。のんた帰った後に配信やればよかったじゃん。俺一人なの？マジかよ。みんながいるじゃない。まあ、みんないるんだけどさ。孤独に耐えられないよ、俺。マジか。どうしよう。配信止めてパコ。それが最善策だよね。それが正しいよね。そうだよ。パコれるうちにパコらないと。そうだよ。青春は帰ってこないからね。なあ、パコろうかな。マジか。昨日パコったけど、もっとパコりたいじゃん。ねえ、パコりまくりたいよね。なんちゅう会話。いやいや、全然包み隠さず、人生すべてネタですから、僕は。今日ダメだな、大手いるから全然人の集まり悪いな。スバニャン、キンバエファミリー、TJ、天使のぞみ。パコリスティ。パコロかな、配信切って。配信切ってパコろうかな。4年目で24人はきついね。きついよ、ほんとに。2年目、3年目が一番人集まってたもんね。7月の11が1周年の区切りだから、もう何ヶ月経った。まあ時間かければ集まるけどね。大手がいなくなった瞬間ドカッと人入ってくるけど。じわじわ伸びてくよね。ふわっちは。まあ結構来てるね。もっと数えると思ってたけど。結構来てる方だと思う、今日は。なんか帰っちゃうのか。予想外だな。
いやだからそのパコることによってフラフラさせて帰らせないっていう戦法だよ。帰っちゃうの？嫌なんだけど、俺起きたばっかなんだけど。だって土日1週間に1回しかないじゃん、ゆっくりできるの。うん、やりたいオーラ出てる。やりたいオーラ出てる俺。いやそれでも だってやれる時にやんないとダメでしょ。パコって腰抜かせて帰らせないようにしよう。え、帰っちゃうの本当に。え、本当に帰っちゃうの。本当に帰るの。帰っちゃうの。帰んない。
配信とかいいかすいません、前かがみですいません。どうも。どうも。前かがみで失礼しました。音声だけならパコ配信できる。バンでしょ。バンならないの。パコってないよ。メロンさんいらっしゃい。スワッチの番基準がよくわかんねえかんな。キャス A 版なの？なんで？マジで？てかキャス版厳しいよな。キャスほんと版厳しい。マジか。やだね。赤目作ったらなった。マジか。大体ワドフワッチ居心地いいんだろ。え？フワッチめっちゃ居心地いいよ。フワッチはね、まったりしてでもね、全然リスナーがぐずらないところがいい。うん、結構まったり系に向いてるのは FC2 にすごい近いと思ってる。似てる気がする。フワッチもっと厳しいの？マジで？あ、そうなんだ。フワッチそんな厳しくないイメージだったわ。今日坊ちゃん風呂上がりだからだよ。髪の毛セットしてないとこんな感じ。フワッチ見てれば後に誰かやると思ってたから。ふわっち厳しいんだな。あれしょ、さっき七神変わりましてさん、金梅さんのところいたじゃん。今のところ引っかかってないって何が？どういうこと？
ああ、俺が番基準に引っかかってないってことか。そういうことか。ああ、はいはいはい。俺でももともと番になるようなことやる配信者じゃねえかんな。うん、アンチが多くて通報が多いだけで、何にも番になるようなことやってないよ。ピンバイ飽きてきた。うん、飲み配信だからな、あれ。なんか企画やるわけでも、事件起こるわけでもないからね。完全に、あれは外れ枠でしょ。放送的には完全に外れ枠でしょ。慣れ合い枠ですよ。慣れ合い枠。飲んだわ、今日泊まってくって。うん。普通にやりやすいよ。だからニコ生もなんだかんだ言って3ヶ月晩に1回もなんなかったからね。おとなしくしてればなんもないよ。キャスの時ひどかったよね。ずーっとおすすめ規制だからね。あれなかったら多分大手慣れたよ俺。うん。おすすめ一回乗ってたって アクティブ500ぐらいキープしてさ、累計1万人ぐらい行ったんだから、キャスは絶対あのリスナーの数抱えてたら大手になれてた。超もったいなかったよ。A 版解除される。あ、来月？来月解除されるんだったら A 版ではなくない？うん、1ヶ月版とかそういう意味じゃないの。やっぱのんたんとイチャイチャしてくるわ。夜中放送するわ。夜中。そう、俺のんたんに夢中だから今。1年前の赤が A 版？あ、1年で解除されるんだ。そう、のんたんとイチャイチャしてきていいっすか？そう、大手がいない時間帯にやるわ。そう、完全に間違えたわ。完全に。そう、大手が全員寝始めたら俺配信するわ。声出して。うん。じゃあお疲れい。後でまた集合で。事後に放送するわ。事後に。やめてよ。いや、くすぐったいよ。くすぐったいって。いや、やめてよ。
配信来た。よし、配信切ろ。お疲れ。配信切りまーす。さよなら。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バットボタン押してんだよもう。